アイテム番号 SCP-048。オブジェクトクラスノン、説明を参照。特別収容プロトコル故障 SCP-048 は SCP カタログから除外されることになっています。将来の SCP にこのナンバーを割り当てることはできません。説明 SCP-48 は、SCP の職員に長らく、呪われた SCP ナンバー、とみなされていました。この故障を与えられたどんな品目も、通常個人の失敗によって破壊されるか、停止されるか、盗まれるか。さもなければ財団から遺失する傾向があります。加えて、様々な形態の SCP-48 に割り当てられた人員の回転率は、死亡、死死切断及び懲戒処分によって 50% 以上と高くなっています。ナンバー048に実際超自然的な特質があるかは不明ですが、このナンバーに関して迷信が生まれており、非雇用者の士気を維持するため、この故障はカタログから除外されました。ほい、一馬鹿げたことだ。私。が、めめしい君たちにこれが迷信じみた偽物であると証明しよう。SCP-48 に対する制限は直ちに解かれ、データ削除済み、に割り当てられる。コルテス博士。ほいに SCP-048、データ削除済み、は、今朝、偶然ゴミ箱に投げ込まれて遺失しました。それとは無関係な出来事ですが、コルテス博士の腕は、食堂におけるミキサーの恐れるべき事故により、大変痛ましいことですが、切断されました。SCP-048 の割り当て領域は封鎖されました。5、11。ホイさん、ヴァンパイア、ボート、なるものがこれまでに存在しておらず、また財団の管理下にもなかったことが明らかになった後、SCP-48 は、記録上からですが、また元に覗かれました。現在において、このエラーは低レベル研究者が彼の、素晴らしい物語のアイデア、を保存しようと試み、彼のハードディスクの代わりに SCP-48 のために残されていた空白のスロットにデータを上書きした際に生じたものと信じられています。上記の研究者は、差し当たりすべての記録保管の職務から解任されました。5、11。